の大将軍への道のり、秦の今までの乱高交渉まとめ。皆さんこんにちは、宮司のコーランです。今回は秦の乱高交渉まとめについてお話ししていきたいと思います。ぜひ最後までご覧くださいね。秦は今まで大きな武功を挙げ、将軍への道を駆け上ってます。大きな戦いの後では乱高交渉があり、そこで秦も何度か表彰されてます。この乱高交渉で秦はどんな恩賞を賜っているのでしょうか。乱高交渉で秦が賜った恩賞と選考何位かをまとめてみました。どんな恩賞をもらってるのか一度振り返ってみましょう。1. 山陽攻略戦。モンゴル軍に300人将として参加し、この時は第3項に選ばれていました。この時の恩賞としては次のようなものを賜っています。爵位を3階級昇級、金500、宝物5点、正式に千人称へ昇格。もともと下僕からスタートしており、政教反乱の功績で一般市民になってるはず。とはいえ住居の環境のひどさを見れば、一般市民の中でも最下層なのは想像できます。そこから上に何段階あるかわかりませんが、3階級昇進していることになりますね。おそらくこの昇級に関しては、今の身分が低いほど1回の上昇幅が大きいのではないでしょうか。その他、金については100人体の時のように寄進体に平等に分配してる可能性があります。宝物については秦は興味なさそうなので換金して配っていそうですね。秦にとって最も重要なのは昇級や財宝より軍の中での昇格でしょう。この乱高交渉によって秦は正式に千人称になっています。2. 合従軍。次に乱高交渉が行われたのは合従軍の際の防衛戦についてでした。ここでは3位までの表彰ではなく、特別大功と特別巡行に分かれました。秦は特別巡行に選ばれています。その際の恩賞は次の通り、爵位を1階級昇級、住居のある風里の地を拡張、金500、宝物5点、3000人称へ昇格。内容としては前回と同じくらいなので、選考3位と同等の内容なのでしょう。ただ秦自身が昇格していたのと武功の大きさが前回よりも大きかったです。そのため前回の乱高交渉よりも褒章も少し豪華になっています。爵位についてはもはや最下層ではないため、上がり幅が小さくなっているのでしょう。今回は1階級だけの昇級でした。金や宝物についても同額ですね。ただし大きい点として今回は土地を賜っています。住居のある土地の拡張ということで、あの沼周辺は真の土地になったのでしょう。そう考えると微妙な気もしますが、どの程度の拡張かがわかりません。もしかしたらもう少し開けたそこそこ良い土地なのかもです。そして階級も3000人称になり、より軍らしい陣容になっています。その後も秦は武功を挙げており、現在までに5000人称に昇格しています。当然この間にも描かれてはいませんが、乱高交渉があったでしょう。毎回3位までに入っているかは不明ですが、どの戦いでもかなりの活躍をしています。なのでその度に昇級と宝物、そして土地の拡張があったと思われます。国要求では武功取り消しになってますが、それ以外だけでも十分もらってるでしょう。以上が秦の乱高交渉の内容です。基本的にお金などは寄進体に分配することが多かったですね。さすがに千人称以上になるともらえる金の方が少なくなるので、当分の分配はしなくなったでしょう。ですが目当てに自腹を切ったりと、なるべく還元してると思います。あとは秦の領地や階級がどうなったかというのも気になりますね。秦の乱高交渉内容についてあなたはどう思いますか？よかったらコメント欄で考えたことを教えてくださいね。本日はここまでです。ぜひチャンネル登録・高評価をお願いします。もしリクエストがありましたらコメントやツイッターで教えてください。以上、宮司のコーランでした。またね。